Through high streets we know Dark and light, day and night No one knows what the future will bring All or nothing はい、皆さんこんにちは。ウエスト放送スイングのいつものやつです、はい。今日はですね、シュガープッシュをレクチャーしていきたいと思います。まずシュガープッシュのは、オープンポジションと、はい、オープンポジションというのはここに男の人がいて、ここに女の人がいて、女の人はこのようにしてこんな感じ、そして男の人はこんな感じ、そしてこの手のところはこのようにしてコネクションを作ってます。今度この一人じゃなくてですね、二人でこういったところをねしっかり撮影していきたいと思いますので、それも要チェックしてみてください。シュガープッシュの男をまず踊ってみせます。こんな感じになります。で、女の人はこれ、はい、こんな感じになります。そして今度説明に入っていきますけれども、シュガープッシュはまず男の人から説明します。まず左足が前になるので、左足から後ろにワン、ワン、ツー、後ろに行きます。ツー。次、スリー、テン、フォーはトリプルステップなので、少し後ろに行って、トリプルステップ。今度は前に行きます。で、前に行ったら、ここカウント、フォーになります。フォーから、ファイブ、エン、シックス。ファイブ、エン、シックスはアンカーステップといって、船の怒りがピュイッと落ちた感じの1、2、3、4、この4の時にその怒りがピュイッと落ちて、ここから動いてはダメですよっていう感じになって、そこでステイステップ5、6で踏んでいきます。はい、はい、シュガープッシュですね。1、2、3、4、4の時にアンカー怒りが落ちて、ダダダダダ、ここから動いてはダメですよ、はい、っていうことになって、そしてその場でステイステップです。5、6、ね、あくまでこれベーシックです。ダメな例は1、2、3、4、アンカーしてるのにそれよりも5、6とか前に行ってしまったら、女の人とのね、ポジショニングの関係性がぐちゃぐちゃになっちゃうので、うまく踊れなくなります。ね、なので、1、2、3、4、ステイして、5、6と、踏んでいきます。で、足元のね、画像、次に向けますけども、はい。はい、こちらがですね、この足型が今は男の人のね、足型なんですけども、左足で、こちら右足になります。うん、取れました。はい。はい。はい。すいません。また戻りますね。左足が男。ね、右足、今子さん。このようにしてちょっとずれてます。こういう風に戻るときに、立ってなくて、いつもウエストコースイングはこのようにずれてます。で、この隙間の感覚は実際に乗った時はまあまあこのぐらい取っても大丈夫ですね。シュガープッシュ足型見てみると、1、2、3、4、5、6ってなります。ね、はい、このようになります。で、男の人はそれを守って、左足から1、2、3、4、5、
して、はい、でリードはですね、男の人は女の人を前に前進させます。前に来てね、前に来てねって言ったら、前に来るんですが、吸収する動作がシュガープッシュっていうのがありまして、ワン、ツー、ね、ツーあたりで、手が実際にツーでコネクションします。両方手つないでる状態、そこから吸収していって、吸収するのは、自分の骨盤の下の方にね下げるような形で吸収してくると、すごく滑らかに吸収します。このようにダメなのはこうやって肘を引いてしまったりですね、ギュッ、ね、チェストを出しすぎちゃったりすると全然こういう感じになっちゃうね。しっかり吸収して下に下げていって、そのエネルギーをまた女の人が後ろに行く時に助けたい、そのようにして使えるとシュガープッシュはすごくナチュラルです。そして次に、ね、女の人の解説になります。女の人の、足型ですね、フットポジション、最初のポジションは、はい、このようになります。はい、こちらが女の人の足型です。こちらが右足で、こちらが左足ですね。はい、女の人のシュガープッシュやってみますけど、ワン、ツー、3 and 4 5 and 6、 もう一度シュガープッシュ、1 2 3 and 4 5 and 6となります。はい、こんな感じですね、でそれをですね、最初から守ってもらって、右足から1になりますので、1 2 3 and 4 5 and 6。女の人は右足からワンツー前進します。ワンツーね。でこれ僕のクラスでやったんですけども、その詳しくは僕のね、レッスンもう一回見てみてくださいね。でしっかりワンツー来たら、今度スリーエンフォーは、トリプルステップの前にステップ、トリプル、はい、後ろにフォー、このフォーのところはスライド、スライドのチャンネルをまたちょっと見てもらってね、練習してみてほしいんですけど、はい、そのパーツがですね、混ざってるんですね、これ。ワン、ツー、スリー、エン、フォー。で、フォーは先ほど男の人の方で説明した通り、アンカーなので、そこから先に動いてはならないですね。ね、だからその場でこういうふうに、フットポジションも守って。ね、ダメなのはワン、ツー。3 and 4、 アンカーしてるのに、アンカーステップがね、このように後ろにパパパパッと行ってしまったら、これはステイステップ、その場でステップ踏んでないので、少しベーシックとしては、関係性がねうまくできないので、ダメですね。はい、1 2 3 and 4 5 and 6、はい、このようになります。ここまでがシュガープッシュのベーシックの、足型になりますので、ね、皆さんもね練習してみてください。ではまた次回のレッスンお楽しみに。バイバイ。First I said that I love you and you ain't say that shit back. It's kinda hard to just trust you when both your feelings don't match. Got me showing less emotions, I don't wanna get attached. Once I give you my word, I swear it ain't no going back. Once I give you my heart, you better keep that shit intact. Instead of assuming no